みんな揃ってる？鳥の隊います。星の隊、赤の隊、銅の隊、鉄の隊。物資補給、学者先生。よし、まずは何より成果の共有だ。鳥の隊早速人にも会えたね。では当面やること、私たちの目的は森人の救助ですが、ナタが使った地下道はすでに崩落。里の場所は。地下はどれぐらいの距離を歩いた？何日も歩きました。同じ景色ばかりで。手分けして広く探すのが良さそう。それなんだが、サポート部隊の到着が遅れている。了解。意義なし。禁足地調査計画が発足してから幾とさ。よろしくお願いします。そんなに気使うなって。私たちはあの二人を村までお送りしてきます。それはいいですね。森人の情報では出発の前に。なあ、蜂蜜の在庫が少ないんだけど、誰か協力頼めないか？どうした？そんなに足りないの？やったー、頑張ろう。大変だよ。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 傷の具合はいかがですか？まだ痛い？もう大丈夫です。いつでも出発できますよ。よかった。にゃ。
ちらです。出発できますか？2人を村までお送りしましょう。ありがとうございます。では出発。蜂蜜が足りないという話は聞きました。それでしたら取れれば。それは助かります。じゃあ行きましょう。ではとっておきの場所に案内します。僕はここにいます。みんな気をつけてね。2人の村はこの近くに？少し離れた場所です。セクレトの足ならすぐですね。セクレトって足が速いんですね。こいつがいればモンスターからも逃げられるんですよ。賢いし匂いを覚えるのは得意だし、僕たちにとって本当に大切な存在で。私も早くセクレトマリになりたいんだ。へえ、楽しみだね。この辺りはフルグライト鉱石が多いんですね。谷全体がそれでできているよフルグラ風音石のことかな。うな綺麗な呼び名ですね。なぜそう呼ばれているのですか？村に来ていただければきっとわかりますよ。これはすごい数だよ。近づいてみようよ。気をつけてくださいね。すごい。これほどのケラトノスの群れは聞いたことがありません。背中に角のあるやつがいるね。それはオスですね。一頭のオスと多くのメスで群れを作るんですよ。これはダルトドンですね。硬そうな頭だね。危険さえ近づかなければ普段はおとなしいんです。あれって山？不思議な形だね。え、そうですか。僕らは風吹き山って呼んでます。確かに何とも言えない形。着きました。ここです。ありがとうございます。こちらですよ。いい匂いがする。気をつけて。これだけあれば十分ですね。じゃあ村に行こうよ。ええ、こちらです。しまった。水汲みのことをすっかり忘れてた。忘れてたね。佐藤さんに何て言われるかな。何かお手伝いできることがあればさせてください。とんでもない。そんなことより皆さんには僕からのお礼を受けてもらわないと。緊張してきました。
私たちは外のものですから、村の皆さんに失礼のないようにしないといけませんね。そうだな、気をつけないと。村に僕みたいなアイルーはいるのかな。どうでしょう。こちらの地域に獣人族がいるかどうかは判明していませんしね。びっくりさせないようにしなきゃ。ここです。遅く無事だったか。オーガエルに会って危なかったとこ。はじめまして、私。二人が世話になった。だが今は時期も時期。いや、それとセクレ。大変長らくお借りしました。ありがとう。では失礼いたします。待って、そっちじゃないよ。気づきました？門番の方。武器を持っていなかったね。イサイさんも武器を見たことがなさそうでした。何？無事だ。これはブブラチカです。討伐許可を。確認しました。ギルドは討伐を要請して。近くに。怖かった。早く行こう。あれってガジューシュ？巨大な牙に鋭い爪。おそらくは。それにしてもあの村不思議ですね。どうやって大型モンスターの侵入を阻止しているんでしょう。何か秘密があるのかな。あと少し。人の足のなんともどかしきよ。セクレトって偉大だね。無事に戻れましたね、
お疲れ様でした。村に入れなかった。残念。考えることは山ほどありますが、人も増えてきてるし、行ってこよう。おお、どうした？頼まれた品を持ってきた。蜂蜜じゃ。こいつは回復薬の効果。サポート部隊の到着が遅れていてな。奴らも近くまで来ているとは。ともあれ好きに選んでくれ。いつでも寄ってくれよ。ハンター、いいものがあるんだ。ちょっと来てくれる？ねえ、何も言わずこの素材を使って。さてどうしようか。こっちの準備はできてるよ。さてと。完璧。さっきの鉄鉱石は鉱脈で採掘したもの。それと武具の強化とアイテム整頓、ほんと旅のとそういうわけだし、何かどうしたのかな。あ、こちらです。ちょっと相談よろしいですか？実はサポート部隊の彼らのルートを想定してみました。救難信号だよ。もしかして行こう。ハンターさん、気をつけてね。シルベムシを追いかけて。方角、状況からしてサポート部隊で間違いないかと。急ごう。走れ走れ。サポート部隊に何があったのでしょうか。サポート部隊のトム、みんな今行くからね。いたよ。
つらに乗って早く。よろしいんですか？それは大切。話は後で。追いつかないと。ありがとう。ございます。安全な場所に。後で会いましょう。
んなもんじゃないだろ。よけろ。君に任せよう。さすが僕の相棒。さすが僕。お疲れ様でした。サポート部隊はベースキャンプに着いたそうです。了解。一度戻ろう。イサイさん、ありがとう。おかげでみんな助かったよ。ところで、なぜこちらに？実はこいつらをあなたがセクレトですが。だからこそです。あなた、それでジェマさんが新しい武器をもう一つ運ありがとう。それから皆さんを僕のおばあがお礼をしなきゃいけないよ。ありがとうございます。よかった。そうだ、皆さん。うわ楽しみ。どうしよう。ナタ、私たちも準備しよう。里のこと何かわかるかな。失礼にならないようにいろいろ聞いてみようか。備えは万全かい？